然の訪問、杉ちゃんが行く隣の晩御飯バージョン with 内藤さん、あそこで覗いてる見てんじゃん、そういたずら顔すごいな、全英オープンって言うと各選手結構家借りる人が多いんですよね。まずは小平選手、いらっしゃいませいや、ちょうど杉さんの絵でだろ、ね、あ、そうなの、朝地のやつ、今回全英オープンスペシャルバージョン小平選手来ちゃいました、はい、あらアポなし、アポなし行っていいっすか、はい、いいっすよ、問題ない問題ないっす、これ靴脱ぐの、靴脱がないっす、え、脱がないバージョン、脱がないバージョン、すげー、お邪魔します、お邪魔します、ご飯はあ、全然違う、全然違う、担当者、担当者、すぐ来た方がいいね、すいません、こんばんは、こんばんは、あれ見てください、こういう風に、あ、どうも、失礼します、突然ですけども、バイバイ、やっぱり毎日、あれですか、手料理、はい、もう愛情のこもった、愛情のこもった手料理で、さすが愛情ってこの手だけどね勝利に結びつく、なるほど、さすがです、すいません、お邪魔しちゃって、こういうことだったんです、こういうことだったんです、すげー、今、脇さんのびっくりしたの見せなかったの、答えなんです、あれ、これ本当に靴大丈夫なの、うん、大丈夫、よろしくお願いします、こんにちは、こんにちは、お願いします、突然、突然の訪問え、ご飯食べてってください、いやいや、もう本当にお邪魔だけ、ちょっとチラッとお邪魔だけ、本当に突然、ご飯食べないんですか、ご飯食べないよ、いや、いっぱいあるんですよ、マジですか、はい、でもこんな感じっすね、やっぱりね、全員オープンってたんで、一軒家借りて、和気あいあいで、そうです、ね、楽しいですね、今何時、6時37分です、他何、何、飯食った後何ですか、飯食った後、みんなで外でアプローチして、うん、寝ます、寝る。そうですね。ちょっと内藤さん座ってください。はい。サブスマン。いやいやいや。やなんすけど。こういうの初めて。いやいや、はい、初めてです。緊張する？してない。これシャツ変える？シャツ。シャツ。めっちゃ。シャツ。ないやさ。ないや。アドミラル。アドミラル。開かないですか、これ。世界の日本で一番アドミラルが似合う男って言われた小平サブスさんです。似合ってます。ありがとうございます。これどこのブランドですか。あのイギリスです。イギリス？ここは？イギリス。まさに。ありがとうございます。イギリスの男になるべくして。そうです。ちょっと恥ずかしいんですよね。いやいや恥ずかしくないです。なんかあそこにカメラありますよ。何なんですか。何でもあり。YouTube。